おしゃれ迷子さん、いらっしゃい。今日は皆さん、番外編でビフォーアフター特集行ってみたいと思います。スペシャルゲストお呼びしてます。かおりちゃんです。じゃじゃーん、かおりちゃんのビフォーアフター行きたいと思うんですが、かおりちゃんとは実はここ2年ぐらいで知り合ってるっていう感じなんですね。やっぱり一番悩みはサイズですね。入ったとしてもやっぱりムチムチが気になっちゃったりとか、着れても袖が長かったりとか、ネットとかだとサイズの大きいのがあったりするのでそっちで買ったりするんですけど、普通にお店だったりとかするとメンズに手を出してみたりとか、もちろん痩せ見えも若見えももちろんしたいんですよ。したいですけども、でもやっぱり一番は自分らしく、あとはやっぱり少しでも綺麗に見えたいっていうのがあるので、やっぱりこう来た時の着た感じとか、あと顔の写り方とかって。今回ね、ビフォーアフターするにあたってポイントは、かおりちゃんのこのキャラクターを生かしながらいきたいと思います。実際いろいろな方をコーデしているんですけれども、このかおりちゃんね、このキャラクターが可愛いでもね、で髪が茶色いし、この笑顔っていうところですよね。ここをできるだけ生かしながら素敵にしていきたいと思います。それでは行ってみましょう。このコーデのポイント、かおりちゃんの可愛らしいキャラクターっていうのを前面に生かすっていうところでイエローを選んでます。トップス後ろにポイントがあってしっかり折り込んであるんですよね。これを選ぶことで後ろの背肉をしっかりカバーできるっていうところがポイントです。パンツをワイドパンツにしているので、全体的に X シルエットになることで女性が綺麗見えするっていうパターンにしてます。それからアクセントとしてバッグにトップスの色をつなげる形でスカーフを置いてます。でこれがあることで視線がそちらのスカーフの方に行くので、よりエアリーな感じがして女性が綺麗に見えるっていう風になってます。このコーデのポイントは、かおりちゃんの明るいキャラクターを生かして赤茶のワンピースを全身に持ってきた。一見派手なんじゃないかなと思って敬遠するんですが、しっとりとした色なので案外大丈夫。それよりも生き生きとしたご本人の個性が前に出て、なんか素敵な人っていう形になると思います。ただノースリーブタイプなのでちょっと二の腕が心配っていうこともあるので、なので上からボーダーのカーディガンを引っ掛けてるっていう感じですね。この黒のコーデなんですが、ポイントはジレです。今年ジレがめちゃくちゃ流行ってるんですけど、なかなか手を出しにくいっていう方はやっぱり黒からチャレンジするのがいいと思います。で、かおりちゃんの場合は全体に黒を着ることでよりほっそり見えするっていうのがもちろんポイントなんですが、さらに今回はフリフリの袖ですね。これが一見なんかもしかしたら太って見えるんじゃないのか、ちょっと大きく見えるんじゃないかっていう感じに見えるんですが、これがあることで逆に腕がほっそり見えません。そうなんです、目の錯覚で大きいものが周りにあるとその腕なり足なりっていうのが細く見えるっていう効果があるんですよね。なのでこれって本当に全体よりもすっきり見えるので結構おすすめです。ボトムスにはテーパードパンツを持っていってるので綺麗にすっきり見えてると思います。はい、ということで今日3つお伝えしていきました。細く見えるとか若見えさせるということだけではなくて、個性を大事にするっていうのも私たち大人のポイントなのかなと思います。それではまた次回、今日も素敵なお過ごしください。どうするかって言ったら、バッグは春菜
ナの場合だったらこんな感じで、こういう感じで少しモダンさを出します。でところでこういう風にするとまた同じのなのにワンピなのに印象が違う。かおりちゃんの方はちょっと可愛い感じ、原田の方はちょっとモダンな感じ。彼女の持ってる大阪キャラが意外に実はシャープなんですよ、彼女の場合はね。なのでそれを私がいつも見てるので、今度はいいでしょ、すごいいいでしょ、このスポーツサンダルもね、もうほらあのシャープな方を原田の方 に履いてもらってるんだね。でさらにこのじゃあこの黄色いですね、この黄色いのじゃあ原田だったら白いのをします。ここでこんな感じで、でところで蓋をこうでね、いい感じで、いい感じ。